孫悟の勇士たちは樹脂港での戦いを制し、合肥の雪辱を果たした。その後、揚州の情勢は膠着。孫権は疲弊を避け、曹操と和議を結ぶ。これで孫悟は劉備の要請を果たし、揚州の緊張も回避した。孫権は劉備との約定にのっとり、慶州の返還を要求する。しかし慶州を守る関羽はその一存で慶州返還を拒否。盟を結んでいるはずの孫悟と劉備の間に小さく亀裂が走った。その4年後、関羽は慶州を北上、魏の曹仁が守る繁城を包囲した。一方、この機を見計らったかのように曹操から孫権に使いが届く。共闘し関羽を討つべし、なれば慶州は孫悟のものなり。孫権はこれを承諾、蜀との盟を破り、魏を援護すべく軍を動かした。呂蒙、陸遜、連氏が軍心を討つべく繁城へと向かう。両使命の治癒、刮目してみるがいい。呂蒙、これでいいのでしょうか。変化に乗る曹操を打ち倒すためになのに、曹操と図って慶州を取れ。陸遜、今や天下は二分などではない、三分だ。おそらくは諸葛亮の策に我らも曹丕も飲まれつつあるのだ。確かに。そして近郊の用地慶州に打ち込まれた鎖が軍神関羽なのですね。奴がいる限り乱世は収束へと向かわん。裏切りのそしりは受けよう。だが真なき命にとらわれて朽ちるわけにはいかんのだ。ですが、それでは姫様はどうなるのでしょう。殿はご決断なされたのだ。ならば我らは孫悟の明日のため慶州を取るのみ。軍神関羽を討ち慶州を得るのだ。関羽は前線か、好都合だな。いざ孫悟の明日のため軍神を討つ。今は明のことを考えてはいられません。行く白玄参ります。Come on.
金冠。お見事なり。敵将宝徳、関雲長が討ち取った。さあ、皆、関城への攻勢を強めるのだ。存外人望は高くないようだな。いい戦ぶりだ、リクソン。大局を見定めつつ、細部への注意を怠るなよ。はい、ギオモード。影響になります。ここは引くしかない。チームを見よ。俺、孫悟。兄者との命を破るか。我らに刃を向けると。鮮やかなお手並みですね。お見事です。ハンロ、お前がいる限り乱世は終わらん。これ先で死んでもらう。ここは渡さん。
は孫悟の未来に必要な男だ。決しておごるな。常に学び前進せよ。両毛殿。はい、心して万事に臨みます。よし、これで水形はなった。やりました。失礼。その強さ、今日
将討ち取ったり、恥を知らぬ裏切り者ども、この艦雲長様らなどに打たれはせん。裏切りの組織などいかほどのものか。艦よ、愛はこの義司令が討つ。己孫悟、約定を命を破るか。貴様が命などと口にするな。殿もロシク殿も皆劉備を信じようとした。それを貴様がこの慶州で踏みにじったのだ。劉邦殿、全ては我が兄劉玄徳の大使のため。そうだろうとも。そして我らも孫悟のため貴様を討つのだ。孫悟の治癒と覚悟、拙者の義を上回ったか。無念なり。兄者、艦雲長、お先に失礼つかまつる。これで孫悟の地盤はより盤石となろう。リオモードも、なぜこのようなご無理を。最後に汚れ役をかぶるのもよかろうと思ってな。あとは任せたぞ、リクソン。定律の時代、お前たちが切り開け。リオモードの、私はまだあなたから学ぶことが。